拍手が皆さんおはようございます。いつもこっちで賛美リードしていますけれども、この30センチの重さをひしひしと、今日はごめんなさい、遠くからですけれども、会ったことのある、ボークトさん、ご紹介いただいてもいいですか。すいません。ようこそ、アメリカから旅行ですか。旅行で日本に、卒業旅行、ナイスチューミーチュー、エンジョイヨーチューズ、ありがとうございますということで、ひしひしとこの30センチの重さをかみしめながら、今日はこの拙い新学生の、証を皆さん、聞いていただくことになります。パワーポイントが、まだ次になっておりませんね。次が出るとどうなるのかしら。あ、もう話に入ってしまいますね。はい、でも大丈夫です。この初々しい私の、ケヴン先生は約束通り一番前に座っていただいて、今日は黒板を持って私の、メッセージをそこにある10点9点8点という、ポイントをつけていただくことになっております。本当に先ほど母が言いましたように、今日は御嶽での初メッセージということで大変に緊張しております。それをこうごまかすかのようにニコニコしておりますけれども、本当にこの先ほど第一礼拝もですね、もう用意した半分がぶっ飛んでしまいまして、全然違う話に、やっぱこういうことはあるんだなというふうにですね、最初から神様から素晴らしいチャレンジを与えていただいております。この真ん中に顔が暗くて見えないですけど、あなたはトーマ君。まあ本当にね、ヤッホー、オバブは音楽伝道師になるんじゃろうって、この間、説教するんじゃーっていう、説教もしますのでよろしくお願いいたします。はい、今日は新しい歌ということでメッセージを考えてまいりましたけど、その前にですね、少し今私が通信課で中央聖書神学校で勉強しているこの通信課での学びを少し皆さんに、感謝とともにお明かししたいと思います。こちら2012年の卒業式、あ、ごめんなさい、卒業式は来年です。入学式、今年で早4年生になりました。この通信課というのはですね、中央聖書、このアッセンブリー教団の中央聖書神学校の通信課で学ぶ部門、いつか伝道者の道を歩みたいけれども仕事と今、家庭があり本科には入学できないなと思っている方が入学するコースです。入った時に、この中でも私は真ん中北野先生ですけれども、校長先生ですね、入った時に私が一番年上かなと思って入りましたら、まだまだ全然年上の方がいらっしゃって、大変に励まされております。どのようにして今通信科の勉強をしているかといいますと、大体1科目に25時間の授業を見ます。ただそれはインターネットで見て授業が移りますので、24時間いつでもどこでも見ることができるんですね。逆に言いますと、怠けようと思ったらもういくらでも怠けられる、頑張ろうと思ったら1日12時間でも見ることができるという、そういうシステムになっております。そして25時間ぐらい授業を見ますと、その後にテストがあります。それは事前にメールでいつまでにいつ受験をしたいからと言いますと、メールでテストがやってまいります。で、決められた時間に開始して、決められた時間に送り返すとですね。もちろんテストはインターネットの前で受けますから、監視官はおりません。ですから確認をしようと思えばできないことはありませんが、
神様が監視官なので、さすがにそれはしておりません。それと並行してレポートも出しています。こちらは読書レポートがあったりとか、また研究のタイトルが与えられて、それをレポートにしてまとめて出すと。それが終わりますと、よっしゃー、1科目に単位ゲットということで、はい次っていうふうに今はですね、大変急いで勉強しておりますので、そういう形で今やっております。結構この3年間大変でしたけれども、神様は神学は本当に奥が深くて、授業の各先生がいろんなアプローチをしてしながら神学を教えてくれますので、本当に大変だったんですけれども、やめとけばよかったと思うことは一度もありません。逆にですね、本当に聖書のことを自分が全然知らないなということをもうひしひしと感じるというかですね、ことができますので、本当に聖書の御言葉がどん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 私の心に入ってくるという、そのような状態です。ただこの4年の学びぐらいではやっとこの神学の、この入り口に立てたかなというぐらいかなと、今はそういうふうにも感じております。ですから御嶽の皆さんにもぜひ通信課に入っていただきたいと、私はおすすめをしたいと思います。去年までは伝道者コース、私の言ってる伝道者コースしかありませんでしたけれども、去年から教会献身者コースというのができました。これはもっともっと神様に用いてもらいたい、教会で働きたいという方に本当におすすめのコースです。今この現在21名の通信課の生徒が学んでいます。なんか話が通信課のセールスの時間になってまいりましたけども、示された方はぜひ共に学んでいきましょう。そして私の学びはこの3年生から加えて、派遣実習ですね、インターンの、授業が入ってまいりました。去年の半年間、こちらの右のリバーサイドチャーチ岡山というところに半年間お世話になりました。この教会はまだ開拓して、10年に満たないんですけれども、本当に子どもたちが30人以上いるようなにぎやかな教会です。そこで私は決して御嶽ではやらない料理をしたり、ここは笑うとこですけども、また子守や、また、賛美リードとか、また礼拝の司会とかさせていただきました。ここは教会学校が、3時から始まるんですね、午後で。私も3時からの教会学校が終わって、4時ですかね、教会学校が終わるのが。そろそろ失礼させていただこうかなというふうに、様子を見ていると、なんかこう子どもたち、大人とかそわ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 、あれどこかお出かけになるんでしょうかと言いますと、はい、今から山に行ってお祈りをいたします言われるんですね。4時からなると思いましたが、それは新学生ですから言えませんので、恐る恐るついていきました。みんなでバスに乗り込みまして、山へ山へと上がっていきます。そこで岡山市内を一望にできる高台まで登りますと、教会学校の先生が、それでは皆さん、この岡山の住んでいる人々がイエス様を信じて救われるように、皆さん今から大きな声出して祈りましょうと言ってですね、みんなでそこでお祈りをしました。さすがに子どもたちはちょっときょとんとしていましたけれども、でもそこでみんなで手をつないでお祈りしました。そして帰りにミスタードーナツによってドーナツを買い、今度は帰ってからそのドーナツタイム、一体いつこのドーナツタイムは終わるのだろう。6時7時リバーサイドチャーチの長い一日がこれにて終わるということでございます。そしてこの4月からは、右にあります IGL 広島福音教会というところに行っております。ここは他教団ですけども、ホーリネス教団の教会です。加藤望先生、そして久美子先生はよくこの御嶽にもおいてくださいます。ここはホーリネス教団の礼拝ですので、本当に静かで厳かな礼拝です。せっかくマリコさんが来てるんだからゴスペルを歌おうということになりまして、
えほんまにええんかいなと思いつつ、まあ歌いますというふうにいうことで、前回からですね、そのホーリネス教団のその厳かな礼拝の後にうわーとゴスペルを歌う時間を始めることができました。最初はちょっと私も戸惑いましたけれども、結構年配の方も参加してくださって、今では本当に楽しく賛美させていただいております。またこの IGL と書いてありますけれども、ここに IGL グループというのは広島で幼稚園とか介護施設などを幅広く運営しておられる、ここに理事長さんがここの教会に来られていますので、私はその IGL グループの幼稚園また介護施設の方にも派遣に行かせていただいています。介護、施設の方では、まあ、週に1回礼拝がありますので、おじいちゃんやおばあちゃんたちと一緒に仲良く礼拝しています。また、幼稚園はサムエル幼稚園というんですけれども、この教会でも坂上のりちゃんや、さとちゃん、みくちゃんたちもね、みんなサムエル幼稚園です。私はこのキリスト教系の幼稚園に潜入するのが初めてだったので、先週行って本当にびっくりしました。もう施設が素晴らしく充実していて、そして壁にいろんなところにイエス様の絵とか、また十字架がかけてあるんですね。そして持たれる礼拝では大きな声で子どもたちが賛美します。ほう、ここはもう、ま、天国のようなとこだなと思って、園長先生に明日から入園したいんですけどと言いましたら、ダメですと言われましたが、もうそのぐらい素晴らしい幼稚園です。だいたい一つに250人ぐらいの園児がいらっしゃるということで、本当に祝されていることを感謝しました。そして初めて幼稚園の礼拝で賛美、あ、ごめんなさい、メッセージをすることになりまして、先週、これも結構緊張した、80人ぐらい5歳児の前でね説教したんですけれども、皆さんはじめまして、堀川真理子ですというとですね、学だったらよかったんですけど、笹川さん、ちびまる子じゃと言ってですね、どうひゃー、それ以外もうそう、あ、まあ、ちびまる子でもええかと思って、ちびまる子先生、まあいいかと、今日はあるおじさんの話をします。おじいさん、わははははは、名前はヨナさんと言います。ヨナさん、わははは、もういちいちそこで爆笑が入ってですね、話が進んでいかないんですよね。でも厳しく7分と言われておりましたので、うわ、これじゃヨナさんが魚のお腹の中で終わってしまうぞということで、その後はこう、行きましたけど、その辺も本当にこれから修行が必要だなと感じております。皆さんのお祈りに支えられまして、本当にこの3年間、の学びが支えられ、また派遣教会でも本当に勉強させていただいております。また教団教派を超えて、さまざまなたくさんの兄弟姉妹とお友達になれることも派遣の素晴らしい恵みであります。先ほど母が感謝を述べましたけども、本当に私も高いところからですけども、感謝しております。また、来年の3月には卒業できるように頑張りたいと思います。皆さんを卒業式にお招きしたいですけれども、予算の都合でそれはできませんので、お母さんが主催となってパーッとパーティーを催していただきたいと思っております。私の晴れて卒業した暁には、私には音楽伝道師というビジョンが与えられております。私の大好きな言葉にミッション、パッション、ハイテンションという言葉があります。これは聖書の言葉ではないんですけれども、これは私の今の使命は、この音楽を通して福音を述べ伝えること、そして今このパッション、情熱はこの進学校の通信科の勉強で今学びによって燃やされております。そしてこの賛美のハイテンションを支える、このピアノに座っているとですね、何か乗り移ってるみたいだねと言われますけれども、本当にハイテンションで賛美していく、この
キーワードを今日は新しい歌とさせていただきました。今詩編を学んでいますので、このダビデのにとっての新しい歌、ということを聖書の中から皆さんと共に学んでいきたいと思います。それでは聖書を一箇所お開きいたします。まず最初ですね、ちょっとこう切れてるんですけども、詩編の33編の3節です。新しい歌という言葉は詩編の中に6回登場するそうです。もっとあるかなと思いましたけれども、6回登場するということですね。おそらくこれが一番有名な聖句でしょうか。こちらにも映っておりますので、皆さんと一緒に、読んでみたいと思います。3、はい。新しい歌を主に向かって歌い、美しい調べとともに喜びの叫びをあげよう。ございます。もう一つ新しい歌が出ている、こちらの聖句、詩編の40編の3節になります。こちらも皆さんと一緒にお読みいたしましょう。3、はい。主は私の口に新しい歌を、私たちの神への賛美を授けてくださった。はい。広瀬先生の先々週のメッセージ、音楽療法というメッセージの中で、ダビデは盾ごとの達人であったということ、その抜群の音楽センスと技術によってサウルの心が癒されたという御言葉を聞きました。後にダビデは王になり、イスラエルの人々にとって大切な契約の箱を敵のペリシテ人から取り戻して、首都としたエルサレムに運びました。そこに天幕を張り、そしてダビデの幕屋礼拝の始まりです。ダビデはその新しい幕屋礼拝でまさに新しい歌を賛美します。まずダビデにとってその新しい歌とは何だったのでしょう。2つのキーワードでまとめてみました。まず1つ目は大音楽隊による賛美ということです。全く違うダビデは幕屋礼拝を始めました。ダビデ以前、例えばモーセの時代の幕屋礼拝は極めて静かな礼拝だったと言われています。また音楽、こういう、メロディーがあって詩があるという音楽も、戦いに行く時とか、また勝利の凱旋の時に用いられていたようです。しかしダビデの幕屋礼拝ではそれまでと全く違うスタイルになりました。神様の、長い間神様の臨在と力を待ち望んでいた人々が大声で神を褒めたたえるようになりました。その賛美のリードをしたのはレビ人です。ここに載せてありますけれども、レビ人が賛美を奏でる任務をしました。この御言葉をお読みいたしますと、ダビデはレビ人の長たちに命じて、栄唱者であるその兄弟たちをその任務に就かせ、琴、盾ごと、シンバルなどの楽器を奏で、声を張り上げ、喜び祝うようにさせた。歴代史上の15章16節です。17節以降にはこの賛美リードのパートリーダーたちの名前がですね、ずらずらと書いてあります。この前のモーセの幕屋礼拝の時に、レビ人というのは、その幕屋に捧げられる生贄の管理の仕事をしたりとか、そういう幕屋の責任を負っていましたけれども、ダビデは彼らに賛美の歌をための楽器を持たせて、そして歌を持って、そしてしかも喜びを持って歌わせたと書いてあります。歴代史の上の16章40節には、
彼らは毎日の日課として朝ごとに夕ごとに絶えず主を褒めたたえたと書いてあります。さらに、驚くべきことにダビデは彼らを高いレベルになるまで訓練させたと書いてあります。ダビデのこの音楽隊の賛美は達人による賛美であったということです。この御言葉を読みますと、主に向かって歌を歌うための訓練を受け、皆が熟練したものであった。その兄弟たちも含め彼らの数は280人であったと書いてあります。現在のオーケストラの平均が80人ということですから、その3倍以上でしょうか。その人たちが一緒に練習したのですから、すごい音量だったのではないかなと想像できます。しかもこの280人はダビデがまずに第一次審査で選んだ4000人の中の、さらにまた訓練を受けて最終選考に残った280人、この達人たちに向かってダビデはおそらく新しい歌を主に向かって歌えと叫んだと思います。ダビデの賛美の2つ目のキーワードは感謝と喜びの賛美であったということです。ダビデにとっての新しい賛美は、そのようにレベル技術が高い賛美を捧げるだけではありませんでした。ダビデが本当に捧げたかったのは感謝の心です。先ほど述べた通り、ダビデ以前の幕屋礼拝の時には動物をほふって捧げる厳粛で儀式的形式的な礼拝が捧げられていました。もちろん出エジプト記の時代にはそれがイスラエルの民の力の源となっていたわけですけれども、その後サウルの暗黒時代を経てダビデは契約の箱を取り戻し、そして自分の幕屋礼拝を捧げます。その中でダビデは賛美による感謝の生贄を神に捧げたと聖書に書いてあります。この御言葉をお読みしたいと思います。たとえ私が捧げても、まことにあなたは生贄を喜ばれません。全焼の生贄を望まれません。神への生贄は砕かれた魂、砕かれた悔いた心、神よあなたはそれを蔑まれません。詩編の51篇16節17節、こちらは新改訳の方でお読みいたしました。そしてもう一つの御言葉がこちらです。感謝の生贄を神に捧げよ、あなたの誓いを意図高き方に果たせ。詩編50篇の14節、こちらも新改訳の御言葉です。このようにダビデはですね、本当に感謝の賛美を喜びを持って捧げました。そのダビデの賛美ですけれども、ヘブル語ではこのダビデの賛美にはハラルという言葉が使われているそうです。ちょっと神学生らしい、説教にですけれども、15節には喜びの叫びを上げ、角笛を吹き鳴らして主の箱を運び上げたと、この王でありまた勇士であるダビデでしたけれども、この時は一人の礼拝者として神を賛美する姿が描かれています。
もちろん私はこんな、ダビデのような元気な賛美はできないわと思われる方もご安心ください。新しい歌イクオール決して賑やかな賛美ではありません。もちろん荘厳なオルガンや、古典的な合唱曲やまたグレゴリオ聖歌や賛美のスタイルは全く問題ではありません。心に感謝と喜びに満ち溢れる賛美、それは時には静かで穏やかな場合もあります。ろう者の方々は手話で美しく賛美をされます。お一人お一人にハラルのスタイルがあると思いますので、それを見つけていきたいなと思います。これは広志先生に教えていただいた、これをこの顔を教えていただいたんではないんですが、先ほどは第一礼拝でこの人は誰かとろう者の方が聞いてくださいね。インターネットでハダッシュと入れるとミスターハダッシュ君が出てまいります。本当に、喜び叫ぶというか、ハダッシュ君というかハラル君ですね、ミスターハラル君でしょうか。このハダッシュという意味は新しいというヘブル語です。この言葉には再建するとか立て直す、つまりリニューアルするという意味があります。私がこちら再出発の字を間違えておりますけれども、再は再びの出発の方です。ダビデにとってはこの新しい歌はダビデにとっても再出発、新しい出発だったということです。ダビデがこの歌いたかった新しい歌、それは主を信じる大勢の仲間と練習に練習を重ねて、そして他人の目を気にすることなく喜びと賛美を感謝を表現する、また神様との心の通い合う賛美、それをダビデは望みました。その賛美する一人一人は一人一人に再出発を促すことができる、そのような素晴らしい賛美、自分にもこんな賛美ができてたかな、できるかな、これからもどうでしょう、全ての賛美がこうであることを願いたいですけれども、やはり自分の、今までの中の賛美を考えるときに、記憶にある賛美は、いくつかです。先ほど母が明かしいたしますけれども、5つの時に父が亡くなりまして、私は牧師というか伝道者だけにはならないぞとずっと思って、生きてきました。それは母が父が死んだ後ですね、家事と育児と牧会を一人で全部やっておりましたので、おそらくその後ろ姿を見て、これはやりたくないなと思ったか、これはというかやれないなと思ったんですね。それがまあ本音だと思います。そして、洗礼は10歳の時に受けましたけれども、これはやはり牧師の子供ですから、そろそろどうみたいな形で、本当に十字架のことや信仰のことが分かっていたかどうかはちょっと定かではありませんけど、神様を信じてはいましたので、内川先生に太田川の川で、10歳の時に洗礼を受けました。本当に忙しい忙しい母を尻目に、私は進んで奉仕するような人間ではなくてですね、どちらかというと兄も私もいやいや、教会に来るのもいやいや、奉仕も仕方ないからやる、教会に来なくなるということまではありませんでしたが、家が教会ですからね、歩いて数歩ですので、でも本当にいやいややっていました。もっともっと手伝えばよかったと今は反省しておりますけれども、今じゃ遅いと顔に書いて、そんな中、総額の奉仕もしておりましたので、18歳の時ですね、ミクタムのミュージックキャンプというのがあるということで、その頃教会の中にワーシップソングが少しずつ取り入れられていた時だったので、それに行ったらどうかということで、私は一人でですね、
大阪にある、まあ、総額、まあ、これも本当はいやいやですね、参加いたしました。で、私はそこで今でも忘れませんけれども、入ったらですね、岩渕誠さんがピアノを弾いておられて、そして賛美リードを小坂忠さんが、しておられて、本当にあの時、ワーシップソングをですね、日本にもたらしてくれた、一流の皆さんが集まって参加、キャンプをしていたわけです。私はそのキャンプに参加して、その夜の礼拝がありましたけれども、そこで初めて、それまではずっとホームのこの教会にいましたけれども、初めてアウェーの状態になりました。そこで夜の礼拝の中で説教、先生のメッセージを聞き、また、ある一つの賛美、今でも忘れませんけれども、主イエスを、主イエスを求めることこそという賛美が、絶えずイエスを求めてゆこうという賛美ですけれども、この賛美をずっと繰り返し繰り返し歌っている時に、私は初めて私の悔い改めというものを経験いたしました。それまでは教会の子供であったから信仰を持っていた、また家族のこの信仰だったかもしれない。そこで初めて私は、私の信仰としてイエス・キリストを信じることができました。十字架で死んでくださったのは私の罪のためだったということを本当に示されたのは、その賛美の中だったわけです。私は原点に帰りたいときに必ずこの賛美をするようにしています。しかし、まあ救われてもですね、その後も放蕩を繰り返しまして、私はすぐに、献身するとかそういうわけではありませんでしたけれども、この献身を決心した時も私は賛美の中でした。私が41歳の時に、教会で毎年お正月にお墓に皆さんで復活の庭に参りますけれども、私が、その時のお正月にも参加して、父のお墓にいた時にですね、まあ、いつも箱を蓋を開けて、箱といったのは、開けてですね、写真が飾ってあるんですね。まあ、いつも同じ写真ですから、特に感慨はなかったんですけれども、その行った時にですね、父の写真は、堀川光也41歳笑点と書いてありました。その横には永遠で勝負せよと父の好きな御言葉が書いてあります。私は自分が41歳の時に、うわ、父は私の年齢の時に天国に行ったんだと思って愕然としました。この新しい街道を建てて、この前の教会ですけれども、まだ2年しか経っていませんでしたから、わあ、父はもうこのまだ41歳といえば本当に若くて元気で、今から一番何でもできる時に天国に行かなきゃいけなかったのか、どれほど無念だっただろうと、その時にガーンと来たのをそれは覚えています。すぐに献身ということにはなりませんでしたけれども、その時から私はもし道が開かれれば神様にその道を示していただきたいと思って祈るようになりました。そのあとすぐにですね、この CBC に通信課ができました。私はもうすぐにでも入りたかったんですけれども、少し様子を見て、やはりその時の決心が変わらず、私は献身することになります。その後に、これもミュージックセミナーに参加した時に、永遠にあなたとという賛美がありますけれども、それも繰り返し、永遠に永遠にあなたと生きるという曲を本当に繰り返し繰り返し歌っている時に、本当に私は今目の前のことしか見てないな、この41歳で天に帰らなければなかった父に比べると、本当に何という私は中途半端な生き方をしているんだろうか、本当に神様が示してくださるんだったらこの道で生きていこうと、その賛美の中で示されたのを覚えています。時間が差し迫って、今日は本当に最後にですね、この新しい、ダビデが教えてくれた新しい歌、そして私にも
たくさんのメッセージをくれた新しい歌、新しい歌には私は3つのプレゼントがあると思って、準備してきました。時間が、押していますので、もう一人最後に、そうですね、この御言葉を皆さんと一緒にお読みしたいと思います。3、はい、ハレルヤ、新しい歌を主に向かって歌え、主の慈しみに生きる人の集いで賛美の歌を歌えございます。まず私たちの新しい歌が与えてくださるものは力です。それは賛美の中に主がご臨在くださるからです。力を与えられた一人ご紹介しましょう。彼はアメリカ人の9歳10歳の、ウィリー君です。去年のちょうど今頃だったと思います。4月ですね。彼は、家で遊んでいますと突然誘拐犯に、車の中に押し込められて誘拐されてしまいます。しかしゴスペル音楽の大好きなウィリー君は、誘拐されて車の中に押し込められてますけど、ずっとゴスペルソングを歌っていたそうです。しかも歌は私たちが今練習してます、 Every Praise と言うんですね。 Every Praise to our God、 もう本当に全ての賛美を新たにという賛美をウィリー君は車の中でずっと歌い続けていたそうです。さすがにうるさいなと思った誘拐犯もですね、この賛美に負けてウィリー君を誰にも言うなよと言ってパッと車から車から降ろしたということで、本当に大きく新聞にもミスターエブリプレイズ君が載っている。新聞記事にはゴスペルが犯人の心に何かを訴えたかけたのかもしれないというふうに書いてありました。賛美によってきっと繰り返しエブリプレイズを歌ってウィリー君は力を得たことでしょう。そして新しい歌は私たちにメッセージを与えてくれます。先ほどの私の証にもありましたけれども、賛美は決して一方通行ではありません。私たちが本当に喜びと感謝を捧げるときに神様からのメッセージが必ず私たちに与えられます。それは励ましであったり、また勇気であったりチャレンジであるときもあるでしょう。それを私たちは本当に聞く耳も持たなければいけないなと思っています。そして最後に、賛美が与えてくる、新しい歌が与えてくれるのは永遠の希望です。私たちは新しい歌を歌うときに永遠の存在に自分を明け渡すことができます。それはなんとなくとかではなくて、私は永遠の命を生きているんだという実感をいただくことができます。日常生活は本当に慌ただしくて忙しいですけれども、この賛美を歌うときに私たちには永遠を思う気持ちを神様が与えてくださり、また導いてくださいます。これは神様のだけが与えることのできる歌であり賛美であると信じます。最後に、この永遠を私たちに与えてくれる賛美、永遠にあなたとという賛美を皆さんとご一緒に歌って私のメッセージを閉じたいと思います。こちらはちょっと時間がありませんでしたけども、では皆さんお立ち上がりくださいましてご一緒に賛美しましょう。ただ一つのこと、私は願う、あなたの御そばで永遠に生きること。ただ一つの、ただ一つのこと、様ありがとうございます。私は願う、
あなたの御そばで永遠に生きること、私はは願う、この口は歌い続ける、あなたの愛を永遠に、永遠に、永遠に、あなたと生き、この口は歌い続ける、あなたの愛を永遠に、永遠、永遠に、あなたと、あなたと生きる、歌い続ける、あなたの愛を。イエス様へを感謝します。イエス様に拍手を捧げましょう。ハレルヤ、お賛美します。主よ、ハレルヤ。秋山先生、最後のお祈りをもう一回、もう一回お願いします。ただ一つのこと、私は願う、あなたの御そばで永遠に生きる、ハレルヤ、あなたと生きる、この口は歌い続ける、あなたの愛を、あなたの愛を、あなたの愛を、あなたの、あなたの愛を。一度神様に拍手を感謝します。ハレルヤ、感謝です。ハレルヤ。マリコ先生、ありがとうございます。本当に感動しました。祝祷します。願わく主イエスキリストの恵み、父なる神の愛、聖霊の交わりがあなた方と共にありますように。アーメン。感謝です。ハレルヤ。今日の礼拝、これで終わりたいと思います。ありがとうございました。お疲れ様でした。